フクロウさんありがとう、シックナイトさんありがとう、もちもちもっちーさんありがとう、ガスパミンタクありがとうな。お帰りなさい。またクロエちゃんの笑顔、オッピーが見れる日常が帰ってきて嬉しいよ。素直に言葉にするのが恥ずかしいからあまり真面目なこと言えないけど、またよろしくね、好きということで、まあまあまあ最後の文章がついてたからよしとしますかと。もうすぐに男の子っていつもそう、私の体ばっかり見てそんな胸見なくない言うて、照れ隠しに言ったんか。照れ隠しでもっと照れることを言うな。なんでそっちの方が恥ずかしくないっていう手になったんだよ。ぶっちゃけめっちゃ見てる。ちょおいそういうこと言わないで、言わないで、怒るよ坂本。あんまそこばっか見てると怒りますよ。ちなみに坂本さ、なんか自分の R18 調べたことないんだよね、まだ。なんか軽く見たことならあるんだけど、ちょうどその日にピクシブ見てて、確かデビューしたての頃かなんかで、ね、自分が BL 読もうと思って開いた時にイラストのなんかあれにタグで1位みたいになってて、すげえと思って嬉しいなって思ってタグ見た時だった気がするわ。あかん、なんかあるの調べたら炎上する自分のファンアートの R18 見て炎上するの嫌だな。なんかありがとうございます本当に。あの坂本のエッチな絵を描いてる方、あのぜひね18歳未満の方に見えない場所で描いていただければ、坂本がねちょっとこそっと覗きに行く時があるかもしれませんね。はい、うん、なんかね何個かは見たわ。で、へー男の子ってこういうのが好きなんだとか、もっとなんか甘い感じの甘々イチャイチャみたいな感じかと思ったら、なんか過激なんだよななんかわかんないけど、ボコボコにしたい層がいるみたいで、あなたの癖のせい、あ、そういうこと、金箔好きだから。でも坂本、自分が縛られるっていうのは想像があんまりしたことなかったな。なんかよくわかんないな、縛られてみないとわかんない。